HPS 株式会社です。今日もですね、雨漏りの調査来させていただいております。今、調査ですね、し始めて、30分ぐらいだったんですが、原因がですね、2階部分の雨漏りの原因が、3階のですね、キッチンの排水が詰まっていて、雨漏りしていた。こちらをですね、私が、30分かからずに発見しました。もし雨漏り調査してほしいお客様はですね、一度 HPS のホームページを見ていただいて、専門家である私たちにですね、一度調査をさせてください。お願いいたします。